絶対にくしゃみをしたくないシチュエーションあるある5連発。壁ドン。こういうのが好きなんだろ？壁ドンだけじゃ足りない？わがままだな。そんな君にはお仕置きが必要みたいだね。おでこごっつん。おい、どうした？顔赤いぞ。熱でもあるんじゃないのか？ちょっとじっとしてろ。死に際。俺が死んだら俺の妻と息子に伝えてくれ。美容院。どこか痒いとこございますか？はい、大丈夫です。は爆弾処理。よし。あとは、この赤いコードを切れば、爆弾のタイマーは止まる。